このストレッチは美しく割れた腹筋を作るプログラムです。お腹のお肉をすっきりさせたい方はもちろん、腹筋を割りたいという方に特におすすめです。短い時間で効果抜群なので、ぜひ一緒にやってみてください。それでは今日もストレッチ頑張っていきましょう。まずは両膝を立てて、膝同士がくっついた状態でパタパタと左右に倒します。上半身を固定して腰や体側を伸ばしましょう。膝同士はしっかりくっつけながら、肩が床から離れないように意識しましょう。倒しづらい方は肩が浮いてしまっても OK です。肩に力を入れないで、呼吸を止めずに行いましょう。次は伸ばした両足を膝を外側に向けた状態で交互に引き上げます。腹筋に力が入っていることを確認しながら行いましょう。足を引き上げるときになるべく膝が外側に向くように意識しましょう。呼吸を止めないで自分のペースで行ってください。次は両膝を立てて、両足が浮いた状態で膝をパタパタと左右に倒します。お腹と体側に力が入っているのを感じながら行いましょう。膝同士が離れないように注意しましょう。次は両膝を抱えてゴロゴロローリングしていきます。お腹に力を入れながら行うよう意識してください。おへそを見ながら行うと、背中が丸まって転がりやすくなります。呼吸を止めないで自分のペースで行ってください。今度は体育座りの状態からゆっくり体を倒しながら息を吸って、起き上がりながら息を吐いてください。下腹部に効果的なトレーニングです。反動や勢いは使わず、腸腰筋、腹筋の下の方を意識して上体を起こしてください。上体が起きてきたら骨盤をしっかり立ててください。上げ下げは自分のペースで大丈夫です。フォームを意識しながら行ってください。今度は姿勢はそのままで、両腕を交互に開いて体をひねります。上体の位置をキープしながら体をゆっくりとツイストしてください。腹斜筋を刺激することで脇腹を引き締めます。腕だけをひねるのではなく、上体がしっかりとツイストできているか注意しながら行ってください。息を吐きながら体をひねり、息を吸いながら元の位置に戻ってきてください。続いて膝を立てた状態のまま、手を頭の後ろで組んで腹筋を行います。息を吐きながらおへそを覗き込むイメージで上体を起こしてください。腹直筋の上の部分を鍛えるトレーニングです。反動や勢いは使わず、腹筋を使って上体を起こしてください。息を吐きながら上体を上げ、首だけが上がらないように意識してゆっくり行ってください。次はカエル足を作って浮かせ腹筋を行います。両手は後頭部に組んで、足を持ち上げた状態から体を起こしていきます。足を持ち上げるのが難しい方は下ろした状態で行っても大丈夫です。腹筋をしっかり使っているのを意識しながら行ってください。
呼吸を止めないで、無理をせず自分のペースで行ってください。最後は自転車を漕ぐように両足を動かしていきます。お腹に力を入れながら行うよう意識してください。なるべく足が下がってこないよう意識して行ってください。呼吸を止めないで自分のペースで行ってください。お疲れ様でした。体の変化は感じられましたか？毎日続けることでお腹の筋肉が鍛えられ、腹筋がかっこよく生まれるようになりますので、ぜひ継続して行ってみてください。この動画がいいと思った方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではまたね。バイバイ。